どうも、クーピーチャンネルです。今日はですね、このクーラーを使ってとある島でリモート車中泊します。今は兵庫県の南西端赤穂市にいます。この近く、瀬戸内海に車でも行ける小さな島があります。前まで船でしか行けない場所だったんですけど、橋ができて車でも行けるようになったようです。今日は暑くて30度超え、しかもその島は温暖な気候の島です。この最強のポータブルクーラー、真夏日の暑さに勝てるんでしょうか。もし炎天下でもキンキンに冷えたら、今までは不可能だった真夏の日中でも車中泊楽しめますね。この400ワットのソーラーパネルでポータブルバッテリー充電しながらポータブルクーラーを使用して何時間使えるんでしょうか。太陽の光で太陽自ら出している熱を冷やす軽キャンピングカーで長時間使用可能なんでしょうか。なんかワクワクしますね。それでは島へ向かいます。Google マップを見ていて行きたくなった島なんですけど、頭島と言います。その島は面白くて、本州から橋を渡ってまず一つ目の島角井島へ行きます。そこからまた橋を渡って頭島に渡ります。その橋が2015年にできました。それまでは船でしか行けませんでした。島の周囲は約4キロ、めちゃくちゃちっちゃいですね。自分軽キャンピングカー買う前からやりたかったのが島での車中泊です。今日は夢が叶います。めっちゃ嬉しいです。はい、もう岡山県に入りました。で、こちらのスーパーへ寄ります。岡山県備前市です。もう目の前がこんな感じで海で港町になってます。ロケーション抜群ですね。あれ、この辺牡蠣の名産地なんですけど、牡蠣売ってません。自分牡蠣大好きでかなり楽しみにしてたんですけど、しょうがないですね。まさかの牡蠣なしだったんですけど、この近く5分ぐらいでもう一軒スーパーあるみたいなんで、そこもチェックしてみます。はい、大きめのスーパーと備前海の駅海の幸、これは期待できそうです。それでは行ってきます。あ、牡蠣ありましたね。岩牡蠣1個580円、2個で1080円。結構するな。ちょっと牡蠣は高かったんで、他の瀬戸内海産の海の幸をいただきます。はい、それではまず一つ目の島角井島へ向かいます。うわー、すごい、めっちゃ綺麗です。この島もかなり狭いんですけど、道はかなり起伏あります。さあ、ここが頭島へ通じる橋です。この橋が最近できた橋なんですね。これがないと島へ車で行くことはできません。全然人いないですね。ちょっとこの先にすぐ駐車場あるみたいなんで、一回止まります。いや、絶景です。すごい、島が近いですね。で、牡蠣の養殖がたくさん行われています。この風景は本当癒されます。ここは無料の駐車場のようです。なんか料金書いてましたけど、×ってなってますね。結構平坦で後ろが海でかなりロケーションいいので、ここは車中泊スポットとしてキープしておきます。先歩くとゴルフ場と日生海ラボという何か施設があります。ここトイレもあってバーベキューもできるようです。あ、これがゴルフ場のようです。海を見ながらプレーしたらめちゃくちゃ気持ちいいんでしょうね。あそこが渡ってきた橋ですね。この橋ができるまでは船以外ここに来れなかったと思うと本当ありがたい橋ですね。せっかくなんでまずはこの島橋まで行ってみます。あ、普通の一軒家もあるんですけど、民宿もあります。なんかいいですね、ここ。
車1台がなんとか通れるぐらいの幅です。ここかなり急なんですけどね、なんか展望台あるみたいなんで行ってみます。おお、すごい。おお、かなり急です。はい、この展望台ですね。ちょっと登ってみます。なんかすごい雰囲気あります。おお、島が一望できます。こうやって見てもすぐもう海なんで、やっぱりちっちゃい島ですね。こっち側が反対側です。車で一周したんですけど、もうほんと5分ぐらいでした。すぐそこちっちゃい島が見えるんですけど、その後ろですね、結構大きく見えるのが、これが小豆島です。なんか小豆島って小さいイメージだったんですけど、こうやって近くで見ると結構大きいですね。この頭島の住民の方はどんな生活を送ってるんでしょうか。すごい時の流れがゆっくり感じます。いやー、本当に癒されます。それでは1泊2日ここの島でお世話になります。いや、ここも最高ですね。ここは市営駐車場でバスも来るようです。横にトイレがあるようです。これですね、この綺麗な海の横にトイレありました。ただこの辺街灯がないんで夜は結構怖そうですね。ただここのコインパーキングはちょっと斜めってますね。前払い式1日24時間100円、安っ。1日2日3日と、これ最大4日まで購入できるようです。故障中ですね。これどうしましょう。ここは保留しといて、さっきの場所行きます。トイレはさっきのところ使わせてもらうとして、今日はここを車中泊とします。それではまずは車中泊のセッティングしていきます。今外気温なんですけど31度、そして車内の温度が30度、めっちゃ暑いです。それではこのイーノーのポータブルクーラーセッティングしていきます。今回これずれないようにベルトで縛っておきました。まずこのハイネスダクト2本を取り付けます。この上の方のが熱風の吹き出し口です。でこれ100均の断熱シートで簡易断熱しておきました。この下は外気を取り込むダクトになります。そしてこの窓のパネルをはめてダクトを外に出します。これ少し DIY 改良しました。この素材はプラタンと断熱ボードを中に入れてます。でこれ下こんな感じでマグネットで固定します。で上を外れるんですけど、こんな感じでとりあえず簡易的に養生テープでこんな感じで上出してます。はみ出ることによってここを閉めるだけで圧着されて外れないようになります。はい、じゃあ窓を開けてこのダクトをはめていきます。で今日明日は雨降らないと思うんですけど、一応下側に向けておきます。でこれが排熱の吹き出し口です。こっち側にしてこの吸気に入らないようにしていきます。でここはこの隙間テープですね、貼ってますんで外からの空気も入らないと思います。クーラーに使う電源ポータブルバッテリーなんですけど、同じメーカーイーノーさんの容量 2000Wh タイプです。で今 100% まで充電しています。これで何時間使えるか検証します。それでは早速電源つけます。設定温度16度で風量は一番強くしておきます。でこんな感じで送風口にダクトつけて風向き変えれるんですけど、一旦このままやってみます。もう車内は32度超えてます。何度下がるかも検証します。クーラー用のポータブルバッテリー以外にサブバッテリー 200Ah のリチウムバッテリーが入ってます。こちらは料理や照明、冷蔵庫に使えます。現在は 100% です。これ 200Ah ワットアワーに換算すると 2400 ワットアワーになります。ポータブルバッテリーの電源がなくなってしまったら、このサブバッテリーでクーラーを動かしたいと思います。今クーラーの消費電力は 440W、 そしてソーラーパネルから 240W 入力されてますんで、差し引いて 200W 消費されてます。電源つけて10分ぐらいしか経ってないんで、あんまり温度がまだ下がってません。車内は 30.9 度です。直接こうやって風を当たっていたら結構涼しいんですけど、外れると暑いです。さらに冷房能力高めるために、
この仕切りカーテン運転席としてで冷風だけこっち出します。はい、これでさらに冷えてくれると思います。ドレン水なんですけど、この本体後ろから出ていて、このホースつながってます。で今ペットボトルに挿してます。もうすでにこんなにも出てます。で今回1日でどのぐらい出るかも検証します。はい、カーテン閉めてから10分ぐらい経ったんですけど、下がってきました。この後ろの温度計が 27.1 度です。前の方の温度計は 29.1 度です。やっぱり直接風が当たるところはすごい涼しいんですけど、風の当たらないこの壁とかですね、この辺とかは暑いです。で天井はソーラーパネルの熱でかなり熱くなってます。この送風用のダクトつけて直接当たります。これはめちゃくちゃ涼しいですね。しばらくこれで過ごします。いただきます。ごちそうさまでした。この送風ダクト取りました。というのもつけてる時はこっち側に来て涼しかったんですけど、もうこの辺全然風いかなくてすごい熱い熱が来てました。なので取って全体に風行くようにしました。これ右と左にも風向き変えれます。なのでこっち側は右側、こっち側は左とかそういったこともできます。でこれ上下もできます。時間的にも今が暑さのピークだと思います。外は車内の一番後ろの温度計が 25.7 度で、前に置いている温度計が 27.2 度で、外気温が 29.8 度。もうこのぐらいが日中直射日光当たっている時の一番冷える温度だと思います。カーテンの仕切りの向こう運転席側シェードしてるんですけど、それでも温度がなんと 35.7 度で、中が 25.7 度なんで10度差ありますね。やっぱりこっちがすごい暑いですね。正直言うともっとキンキンに冷えてくれるかなという期待はしていました。やっぱり冷房能力が一番強いポータブルクーラーなんで稼働に期待してしまいました。でも車内の平均気温が26度ぐらいなんで問題なく過ごせてます。ただ外気温が35度とかなってくるとしんどいかもしれません。車内はかなり冷えてきました。後ろに置いている温度計は 22.6 度、かなり下がってますね。で前に置いている温度計は 24.5 度です。外気温も 26.6 度まで落ちてきました。エアコン設定温度16度で風量最大で3時間半使用して 35% まで減りました。でもソーラーパネルからは 50W しか入力されてません。かなり減りましたね。ソーラーパネルから入力されているんですけど 35% ということはもう3分の1ぐらいです。設定温度16度で風量も一番強かったんで、ずっと消費電力は 400W 以上でした。かなり寒いんで風量も下げて、で設定温度もちょっと上げときます。これでもうちょっと長持ちすると思います。というかですね、日が沈むと外かなり涼しいです。ちょうど夕日が落ちていきます。めちゃくちゃ綺麗な光景です。いやー、来てよかったです。エアコンは切って、もうこの網戸窓にかぶせてファンで空気を入れ替えます。で助手席の方の窓はもうこのままクーラーのセッティングしておきます。運転席側に網戸のセッティングします。日が落ちるともう中の方が暑いですね。現在中が 26.8 度、外が24度です。リアのこの DC ファンを回して空気を入れ替えます。
はい、こうすることで助手席の窓から網戸から入った空気がリアに流れて車内全体の空気が入れ替わります。このテーブルなんですけど、新たに DIY しました。前はインディ727純正のテーブルを使ってたんですけど、ここに足があったんでちょっと座りにくかったんですね。この板はホームセンターで売っているサイズそのまま使いました。で、この端だけカットしました。設置方法はここにブラケット2つ、そして裏はこの折りたたみ金具2つつけています。こんな感じで当て木もしてしっかり止まっているんで、これで大丈夫なんですけど、一応念のためこの支える棒もここにセッティングしておきました。このテーブルの下には Amazon で売っていた事務用の収納引き出し設置しました。赤ちゃん用のチャイルドロックをつけて走行中は開かないようにしました。で、こっちにはお箸や調理器具、そしてこっちにはウエットティッシュや普通のティッシュをとりあえず置いてます。一応保護する目的でニスだけ塗っておきました。それでは車中飯にします。今日は本来は牡蠣を買って牡蠣のお好み焼き、牡蠣をこう作ろうと思ってたんですけど、旬じゃなくて少し高かったんで、今回はこの辺で採れたサザエを使ってサザエのお好み焼き作ってみます。サザおこです。まずはサザエをフライパンで調理していきます。全部ソースかけようかなと思ったんですけど、サザエなんで絶対醤油も合いますよね。半分は醤油、半分はソースでいきます。いただきます。で、まずは醤油から。ごちそうさまでした。今車内の気温なんですけど 23.4 度と、もうクーラーいらないですね。このリアの DC ファンを軽く回してるだけで外の冷たい空気がどんどん入ってくるんで、中は快適です。でも明日のお昼はめちゃくちゃ暑くなるみたいです。明日もクーラーつけて、でポータブルバッテリーが切れるまでここ頭島でパソコン作業します。島の中にお店もあったんで明日は少し回ってみたいと思います。片付けなんですけど、フライパンをアルコールスプレー、あとはキッチンペーパーで拭いてきれいにしておきます。このベニヤ板の DIY 収納少し手を加えました。こんな感じで木の端をボンドでつけて固
定して走行中動かないようにしてるんですけど、この水が前倒れてたんでちょっと高さ増しました。そしてフライパンもこんな感じで大きい木をボンドでくっつけました。これで走行中全くずれなくなりました。さあ先にベッドの上だけしておきます。今日シュラフは夏用に変えました。薄めの生地です。ポータブルクーラーのドレン水なんですけど、結構出ました。これ実はお昼にも 200ml2 回捨てますんで、今日は 600ml ドレン水が出たことになります。結構出ましたね。初めて来た島で車中泊、これずっとやりたかったんで、なんかすごい嬉しいです。設備の整ったキャンピングカーならどこでも冒険できますね。ソーラーパネルを設置してからコードの幅が広がりました。これで日本中どこでも行けます。まだワクワクすることがあるので YouTube も続けられそうです。明日も楽しみです。おはようございます。ここの窓を開けていて網戸で寝たんですけど、ちょうど良かったです。車内の温度は23度、外気温が22度、ほとんど一緒ですね。窓開けて寝たんで、ほのかに海の香りがしてすごい気持ちいいです。太陽は今出てなくて曇ってるんですけど、ソーラーパネルからポータブルバッテリーに入力しておきます。ソーラーパネルの発電量は現在約 130W ですね。で、ポータブルバッテリーの残量が 29% です。あんまりないですね。また日が昇ってきて車内が暑くなってポータブルクーラーをつけると午前中でなくなってしまうと思います。その時はサブバッテリーに切り替えて使いたいと思います。せっかくなんで海見ながらコーヒーいただきます。もう車内の温度が25度と上昇してきました。散歩行ってる間、この DC ファン回して温度下げていきます。うわ、起きてすぐこの景色はやばいですね。癒されます。島の方が散歩されています。今さっきちょっと挨拶して喋りました。で、ここの駐車場なんですけど、昨日一晩今日の朝も誰も来ませんでした。まあそりゃそうですよね。この奥にトイレあるんで散歩がてらに行ってきます。いや、しかしこの海沿いの道ほんと気持ちいいです。海風がすごい冷たいですね。この船の音がすごい心地いいんですよね。あそこの家は何でしょうか。別荘ですかね。すごい眺め良さそうです。リフレッシュできました。それでは車内入って朝ごはんをいただきます。ちょっと散歩したら暑くなってきました。もうポータブルクーラー電源つけます。残量 34% に増えました。じゃあここからまたどのぐらい使えるか検証します。ひんやりとした冷風が出て気持ちいいです。この海沿いなんですけど、湿度が結構高いんでジメッとしてます。なのでこの除湿効果もあってクーラーつけたら快適に感じます。現在の消費電力は約 300W と、昨日ずっと日中は 400W と高かったんですけど、やっぱり外気温が低いと消費電力も少し下がるようです。で、ソーラーパネルからの入力は 250W なんで、
かなり長時間使えそうです。朝ごはんなんですけど、昨日のサザエこの袋に入れて冷蔵庫で保存していました。こちらを使ってサザエの炊き込みご飯を作ります。で、ご飯はこのレトルトのご飯を使っています。レトルトのご飯に炊飯器でクッキングシートを敷いて汚れ防止して短時間のお手軽炊飯を試してみます。レトルトご飯しっかり炊けているでしょうか。それではいただきます。ごちそうさまでした。いやー、レトルトのご飯でも意外と本格的な炊き込みご飯の味して美味しかったです。問題はこの炊飯器の汚れですね。クッキングシート敷いて炊き込みご飯で汚れついてないか。あ、ついてますね。お米はさすがについていないんですけど、調味料、醤油とかですね、少しクッキングシートを通して下に行ったものがこびりついています。でこれはウエットティッシュで拭いていきます。はい、綺麗になりました。ちょっと取れにくかったんで水足してあげてキッチンペーパーで拭いたらすぐ取れました。これだったらこういったシンクのない車でも炊き込みご飯楽しめそうですね。はい、綺麗になりました。やっぱり広いテーブル使いやすいですね。それではお昼ぐらいまでこのポータブルクーラー使いながら快適な温度でここでリモートワークしたいと思います。はい、お昼の12時になりました。ポータブルクーラー持ちましたね。現在残量が 11% です。でこんな感じで消費電力が約 300W でソーラーパネルの入力が 240W と差し引くとあんまり消費されてなかったんで長時間持ちました。今外は曇りなんですけど外気温は約29度あります。で車内はずっと24度から25度をキープしていました。3時間20分使用し 23% 消費。昨日は太陽出ている昼午後に計測して外気温30度3時間半使用して 65% 消費しました。やっぱり太陽の光直接車内に当たっていると外が暑くなるんで冷やすのにポータブルクーラーの消費電力はかなりかかるようです。お昼ご飯なんですけど今調べたらこの島内でかきおこを食べれるお店があるようです。全然歩いて行ける距離なんでもう車ここに置いて歩いて行ってきます。ポータブルバッテリーはもう 10% 切りそうなんで一旦消してサブバッテリーにつないでソーラーパネルの入力なしで何%消費されるか検証しています。それではサブバッテリーのインバーター作動させてクーラーつけて放置しておきます。22度で設定しておきます。初めて来た知らない島、こうやって散歩できるのは車中泊の醍醐味ですね。もう島のそこら中にこういった
名もない綺麗なビーチがあります。わ、これすごいな。全部貝殻のようなもの、ホタテですかね。いやー、いいですね。こんな海の見える港町に住んでみたいです。町の電気屋さんに銀行もあります。なんか昭和感あってすごいいいですね。ありました。ここですね。ちょっと行ってみます。冷凍になるんですけど、冷凍がじゃあそれでお願いします。ダメよ。だからな、昔からな、もうそれも人もさ、ありがとう。じゃあもうなんかどういう親父の海の別荘、息子さん、孫さん、この間あれな、2時にな、取材だったんやって、ここにあるよ。それから撮ったんかな思った。いやー、美味しかったです。目の前が海なんで、この潮の香りが店内に入ってきてすごい気持ちよかったです。今は冷凍しかないんですけど、また11月12月旬になったら食べに行きたいと思います。それでは車内入って何%バッテリー消費されてるか見てみます。あれ、全然冷たくない。これだったら外の方が涼しいです。サブバッテリーの消費電力は38ワットとあまり消費されてません。風は強で出ていて、冷房モード22と設定してるんですけど、全然冷たくありません。ちょっともう一回やってみます。はい、冷たい風来ました。結局リモコンではなくて、この本体で冷房モード何回か試したら冷たい風来ました。バッテリーも全然減ってないですね。なのでこのお昼の2日目の検証は残念ながらできませんでした。それでは最後に今回の車中泊のクーラーでの検証結果をまとめておきます。昨日のお昼から7時間使用しました。ソーラーパネルとポータブルバッテリーの組み合わせで残量は 11%、89% 減りました。ポータブルバッテリーの容量は 2000Wh、ソーラーは 400W タイプです。消費電力は3パターンありました。日中フル稼働時 400W から 500W で、曇りの時は 250W から 300W で、設定温度になったらコンプレッサー止まって 5W になりました。で、ドレン水なんですけど7時間で 700ml 出ました。1泊2日の車中泊でこの E のポータブルクーラー 3.0 を使って感じたメリット3つとデメリット5つをお伝えします。メリット1つ目、この風向きなんですけど横も変えれました。これはかなり便利です。この上下だけ2系統だと思ったんですけど、横にも行くことによって1箇所は天井へ、もう1箇所はこっち側の奥へと全体を冷やすことができました。2つ目、肝心の冷房の機器なんですけど良かったです。外気温30度、直射日光でも26度と快適でした。去年までのポータブルクーラーは日中30度超えると無理でした。中国製の 12V クーラー、よく冷えるやつ DIY でつけてる方もいますが、もうこれでいいかもしれません。ただ毎回設置の手間がかかります。デメリット1つ目なんですけど、やっぱり電気はかなり使えますね。ソーラーパネルがなかったら 3000Wh のポータブルバッテリーでも日中車の中にいれば1泊2日でもなくなりそうです。次、音なんですけど、この風量マックス、日中はずっとマックスで使っていたんですけど、その時音気になりました。寝るのは問題ないと思うんですけど、自分みたいにパソコンで動画編集する場合は音の調整が難しかったです。以前の動画でこの 1m ぐらいのところで騒音を計測した動画がありますので、この動画の説明欄に貼っておきます。興味ある方はチェックよろしくお願いします。3つ目はこのリモコンですね。さっき出たバグなんですけど、冷房モードにしても冷房になってませんでした。4つ目なんですけど、この電源アダプター、これ結構熱くてですね、ゴムで覆われてるんですけど、1回ここ測ってみます。48度です。問題ないといえば問題ないんですけど、でもせっかく車内を冷房で冷やしてるんで、なんか熱いもん置いてくの嫌やなと思ってお伝えさせてもらいました。最後のデメリットなんですけど、これ走行中設置したまま走行できません。というのもこれダクトがですね、サイドミラー邪魔して見えません。なので毎回これ外さないといけません。ただ外すのは結構簡単にできます。最後にですね、この今セッティングしてる状態から走行できる状態へセッティング戻すのに実際に何秒かかるのかタイム計測してみます。それではいきます。せーの、はい。はい。
36秒でした。意外と早くできます。それではご視聴ありがとうございました。